団を派遣した。10秒後に突入。5秒。ディフューザーを取り戻した。爆弾の地点に移動して解除しろ。ディフューザーを失った。ディフューザーを取り戻せ。味方オペレーターは残り1人。残り15秒。10秒。5秒。敵部隊排除。ミッション完了だ。